皆さんこんにちは。今日は200名山の荒船山に登ってきました。群馬県側の三瀬バス停をスタート。車道を進み会津登山口から山道に入り、中野宮を経て友岩で絶景を楽しみ、広く平らな大地を歩いて京塚山に登ります。下りは来た道をバス停まで戻ります。花も野鳥も絶景も楽しんで、最後に山菜も少しいただいて帰りました。それではどうぞ最後までお楽しみください。
最後までご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、高評価ボタンよろしくお願いします。またコメントなどもいただけると励みになります。